本日は八甲田ロープウェイにご乗車いただきまして誠にありがとうございます。ロープウェイについて簡単にご紹介いたします。この鉄道が一番高く55メートルとなります。登山のため入山されるお客様が見学所に新しく入してからご利用くださいます。あ、見える見える見える。素敵素敵。お、綺麗じゃん。
れだ。ビンゴ。これで何日もかね、ここだけ広くしとけって。下歩ってたら大変ですよ。青森市街。ああ、綺麗に見えますね。